令和元年5月1日も変わらず桜大戦を踊っていこう。大正桜にロマンの嵐っていうの、こちら時代は大正です。年号が令和に変わったってこっちの世界じゃ大正よ。なんならずっと大正よ。この世界線はひたすら大正が続いていくからな。どうも新しいです。桜大戦2の実況を続けて進めていきましょう。できればね、令和元年に、令和元年元日に、令和元年元日って言うほど特別な日かとも思うんだけどな。5月1日にね、あげたかったんだけどね、今、これ撮ってる時間が23時42分ということでね、11時42分、このまま動画を20分でも撮ったらもう間に合わないし、ほいで、20分エンコードしたらもうダメだから、これをどうしても、さらにその、録画待ちの時間とかも入れたら、考えたら、もうどう考えたって、もう間に合わないね、これはね。これはもうどう考えたって間に合わない。さあ、これどうすりゃいいんだ？何をすりゃいいんだ？送り込まれてきたけど、何をすりゃいいのかよく分かってない。白か青か赤かを壊しちゃいけない。これもあの、織姫あたりが、違うな、アイリスあたり活躍しそうだな。風。前回のつながりから行くと、なんか、諜報活動してる人たちがいて、その情報によって、どうのこうのやったっけ？通信。今回の作戦は、青色の資材箱を破壊するのが目的です。敵も厳重な警備体制を引いているようですから、十分に気をつけてください。警備体制を引くのか、敷くだと思う。引くか。青色を壊すのか。ここに青が一つあって、そこに青が一つあって、ここに青が一つあって、行こうと思うたら、アイゼンクライトをこっちに向かわせて、大神の方は、大神はこれを壊しに行くか。ここを壊しに行くのをアイリスあたりに行かせるっちゅう感じかな。敵に目もくれずに、青いのを壊しに行く。桜大戦 RTA。R 要素とは。もうこのアイリスあたりはもうひたすら屋上を目指していく。山頂を目指していく。駆け上がっていく。駆け上がりに定評のあるアイリス。さくらくんは、この一番近いところのあれを、大岡、武将があまり役に立たない。うい？段差がもう、この段差でもうどうにもならないと。なんとも厄介なステージ。もう必殺使う必要もない。レニーは、この赤壊すなんかあんの？貫通して食ったらいいんだよな、これ。貫通はしない。貫通はしない。貫通してくれ！あ、必殺使いがあったな。あ、使う必要なかった。目標撃破。戦闘パード飛ばす気満々だ。飛ばす気満々ってか、飛ばした方がいいんだろうけど。まあ。どうだろうね。通常でいいか。こうするとこれ壊れないよな。織姫配置が難しい。織姫配置が難しいですね。ここかな？こうすると、みんなまとめて。なんて便利なユニット。なんて便利なんでしょう。回復する資材は。ああ、なるほど。これ3つです。ちょろいもんです。これはもうあれだな。戦闘カットとかしなくても、このまましゃべくり倒していけそうな気がする。倒して、シャシャッとこう、青いのをぶっ壊していこう。10分もかからず、いけそうな気がするな。サクサク動いて、敵さん。サクサク動いてくださいよ。
や皆さんゴールデンウィークいかがお過ごしですか。今今日が、5月1日で10連休っていうくぐりでいくともう5日目かな、多分5日目ぐらい、絶望の5日目。予定が入ってたりしてたらさ、ゴールデンウィーク後半とかに2つぐらい俺の方はあのアザラシさんの方はね予定が入ってましてね、今のところ確定してるだけでね、なんちゃ球技大会みたいなと借り出されて、球技大会の練習みたいなのを借り出されて、その2つで潰れる予定が、もうちょっとなんかこうねえのかって思うけどもうちょっとねえのかって、せっかくのゴールデンウィークなのになんかねっていうことをちょっと思ったりもするけど、まあそういう感じでゴールデンウィーク2つ予定が埋まるじゃない。そうすると今日5日じゃん、残りあと3日ぐらいしかこう自由にできる日がないわけだ。5日目ぐらいになるともうあのゴールデンウィークブルーだな。なかったらな、よかった、初めからゴールデンウィークなんてなかったの、なければよかったのにと思うような、そんなことを思い出す、そんな5日目でございますね。いやアイリス素晴らしい、そんなアイリスが見たかった。効果力、これ桜大戦 RTA いけてるね。 R とはで RTA ってリアルタイムアタックなのか、リアルつまりこうカットとか、あつまりなんだっけ、足すとか、なんだっけ、足すは一旦いいところまでセーブとロードを繰り返してみたいな感じだな。いいプレイをして悪いプレイが出たらそこのところまでもう一回巻き戻ってみたいなのが足すだよな。 RTA ってのはそのリアルタイムだから、言ってみよう、これでやっても別にこれでクリアした、これを RTA だと言い張っても別に RTA ではいいか、それはいいんかな、あの生放送中にやるやつが RTA ってわけではないか、これ完璧でしょ、これ織姫くん完璧、織姫完璧大賞あげよう。問題は信頼度が全く上がらなかったなというこの前半戦で、そこだけが不満。よし、これで敵も基地を作ることができないだろう。みんなよくやってみた、あとは敵を読み切れなかった。ここまで7分52秒、早い、前半戦が早い。いやこういうのを繰り返していきたい、桜大戦のこのスピード感を大事にしていきたい、スピード感、隊員の状況だけ確認して次のマップにすぐ行こう。これうまくやれば本当にあれだったな、あの令和5月1日に挙げられたかもしれない。今のところのセーブのところでバシッとここまでっていうようにしたらできたかもしれない。がまあ続けますよ、続けていきますよ。なんでそんなところにいるの、目撃帝国過激断面、なかなかやりうるわい。せやろ、魔装引き兵知見、いよいよそうじゃ、ご機械ご妙手目撃、目撃、我々にもお前たちをこのままにしておくわけにはいかんのじゃ。そうか、死んでもらうぞ。あまり強い言葉を使うなよ、弱く見えるぞ、弱く見えるらしいぞ、強い言葉を使いがちだ、じいさんの計算は完璧じゃ。もうフラグビンビンじゃないですか、おじいさん計算キャラが勝つ確率 0%。 あれでも天使の王様とかイニーとかも勝ったりするんけ、時々行くぞ、もうアイリス特攻隊アイリス、交代アイリスと愉快な桜組のミンツたち、
目視機の能力はちょっとよくわからない。こういう時は大体あの相手の動きを見定めた上で攻めるというのは定石ではあるんだけど、まあ今回に関して言えばとにかく速攻で締める、肩をつける。ででででアイスにはカバウもあるから相手の攻撃を受け流すことすらも可能だ。いやこれ失敗したな、多少失敗したな。合体攻撃はあないね。もうちょっと信頼度がないとダメか。戻る。アイリスと目視機の一騎打ちで肩がつくような気がするな。うんうん、まあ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 こんなもんかな。頑張ります。さくらくんとかいう王道ヒロイン、まさに王道、王道オブ王道だと思う。なんじゃあれ、ファンデル。やべえやつや、目視機。五行総国。五行総国。強そうだもの。孔子年輪演武、名前の意味がよくわかんねえ。どっから取ってきてんだろう。はい、はあ。そしてそのファンネルを、そのファンネルをぶつけてくる的な、そういうことでしょうか。この段差のせいで攻撃できないんだよな。レに役立たず、偉そうなこと言って役立たず。これは織姫のターンだ。こことここか。これはいけてんのかな。こことかだったらいいのか。ここだったら2つ入って、2つ入って、あでもこの2つが倒せないか。これもちょっと違うよな、こうだもんな。いや難しいね、難しいね。あここかな。1つのファンネルと2つの脇地を3体一遍攻撃、素晴らしい。織姫がいいな、いい働きをしている。楽勝です、楽勝です。期待のルーキーだな織姫。阪神近本張りの活躍をしている。大して期待してなかったけど入ってみたら一軍メンバーよりも活躍している。近本張りの作戦をね、風にしてるから普通に敵の攻撃が通るよな。これ何がしたいの、このファンネルたちは。もしや、おお、お、あ小さく刻む。怖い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 。これは織姫が危ないぞ、食らい方によっては。まずいね。優しい。お兄ちゃん。このまま風でいいかどうかだね。合体出た。出た合体攻撃。でいいか。でいいか、隊長命令を火にして、これで移動がアイスの横まで行けるなら。了解。あーいけるね、いけるけど他のメンツがそこまで目視機までたどり着かんか。やっぱ風のままだな。
できれば移動できるならここがいい。多分これで目的にも届きつつパネルを一斉に処分できる。よし、見ようじゃないか、桜大祭の必殺攻撃。今回初めて令和元年一発目の合体攻撃、令和初合体攻撃。パルルミラ、ラルミ、パルミラルまあまあまあ、多くを語らない。大神さんがキモいよ。おお、巻き添えで、巻き添え事故で緑色が一匹死んだ。お兄ちゃんがいればアイリス何にも怖くないよ。届く、なんかあるぞ。俺の思いがこうっていう、違うな。違うと思う。間違った気がする、今のは。アイリス、2つあった選択肢のうちさ、どっちを選べって今微妙じゃなかった？どっちもアイリスは書いたんだから、ちょっと普通すぎるしさ。このターンでとどめを刺したいな。目撃、あんたはもうここまでだ。これほう、言ってくれる。頑張ります。行け桜くん、行け桜くん。このさえねえピンク色、桜色かもしれない。それが良い、それが良い。桜くんの魅力、桜くんの魅力、王道、王道のような詫び人というかね。これはよくあのヒロイン、ヒロインキャラって赤髪だったりするじゃん。よくわけのわからない赤髪ですよ。そうじゃない、桜くんはあえてで、あえて特に特徴もない王道の。はしゃはしゃ、ははやばいやばいやばい、あー、織姫シス。これ以上は勘弁です。だろだろ、もう織姫ルートなくなったわ。期待のルーキー近本シス、近本シス、生きりすぎた結果。これは、ね、阪神ファンには見せられない動画になってしまった。織姫をこう、織姫を近本だって言ってたのに、その近本、その織姫が死んだんじゃ、なんか縁起悪くて近本だなんて言えなくなってしまった。きついぞ割と。ここらから、ここらから隊長命令を火に変えたいけど、火にすると届かないんだよな。あそこの位置、いい、いい位置取りしたな、あいつ。いい位置取りしたな。まさかあそこで織姫がやられるとはな。ちょっと急ぎすぎたかもしれない。防御する必要なかったか、ためでよかったな。さくらくんは通常攻撃で、任せたわよ、いくよー。くらくら、くらくら、89。これはピーサンライジェいったでしょ。あ、え、まだまだある。
やるなこいつ。五行相国孔子年輪現部。やるなこいつ。ちょっと読めなくなってきた。圧倒的有利であることには違いないけど、あともう何体か何人か落とされるかもしれない。孔子年輪現部のこのファンネルたち割と強いんだよな。そしてあそこの、うわぁ、うわぁ、さくらくんが死ぬのも見たくないな。でレニーここにいるでしょ。だけどレニーは位置取りが悪い。木敷の横に行けない。ここにスペースがあるかどうかわからんけど、いやーちょっと困ったぞ。織姫死んだの痛いな。目標撃破。せめて回復、いや防御、回復、防御、回復。さくらくんを回復。さくらくんを回復させたことによってレニが危険かな。これが地味に痛い、地味に痛い。やばい。レニが死ぬ。レニの好感度をここで落とすわけには、レニルートがなくなってしまう。うわっ、レニが、あー、さくらくんを守るためにレニを犠牲にしてしまった。後味の悪い戦いになってしまったな。この木敷強いわ。今まで戦ったどれよりも強かったかもしれない。一撃残しやがった。こいつ今情報。あと12か。紙一重、熱い紙一枚やった。織姫とレニという犠牲を払ってしまった。わしの計算の上を行くとは、さすが米田の集めた精鋭たち。あんたもなかなかやったよ。まあよい、ここまで時を稼げば十分じゃ。ここで運命の歯車は回った。倒したの？倒してないの？目撃。今回はなんとか撃退できたけど。勝ってたんだからいいじゃない。いやいや。それよりね、いつもの野郎よ。やつは強かった。目撃は強かった。ね、やりましょう。やりましょうか。レーニーは知らないから教えてあげますけど。早速先輩ずらしてやる。この人たちが勝った後に必ず決めポーズするんです。祈祷する。お、ダメ、レニも一緒にやるの。じゃあ行くよ。こういうノリって、勝利のポーズ決め。こういうノリって気恥ずかしいけど、参加したら参加したで、まあそれもまあいいかって、ね、自分から手を挙げはしないけど、まあね、そういうのノーと言わない人が大事だよね。自分からやりたいとは言わないけど、そういうところで場の空気を乱すのは何を言うのかな。何を言っているんだ、場の空気を。それにしても、しかしそれにしてもさくら君の、よく頑張ったわね、この胸のところの張りが気になってしょうがないんだけど、立ち絵一枚。ちょっとこの戦闘服が魅力的すぎる。寂しくなんかないもん。そうか、レニと仲良く。
にはともかく手にとラブラブでどうぞ。あまり当てにできないと思いますけど。けど？相変わらず手厳しいね、オリヒメ君。レニー、戦闘が続いて大変だったけど、これからも頑張っていこう。別に僕は戦うためにここに来たんだから。そうか。このレベルの戦闘は完全に勝利しなくちゃ。負けてたけどな、あんた。君負けてたよ。君割とステージとの相性が悪くてボコボコにしてやられてたけど。私ちょっと見てきますね。まあ、最後はさくら君をかばう、回復してかばうっていう、そういうポイントをあげられたけど、ポイント稼いだけど、まあ、全体で言えばまあやっぱ負けたって、特に役に立つこともなく、最後役に立ったけど戦闘目において敵を倒すというような役に立つこともなく、割とね偉そうな口を叩けないような活躍ぶりだった。じゃあ帰ったらまずデート。ああてめえはレニーとデートしてやがる。てめえはレニーとレニーとデートしてやがる。ガキンチョ。レニっていうおもちゃをあてがってやるから、そっちの方で。ほ、大神さん、みんな、大変よ。大変よ。どうした、さくら君。何かあったのか。今、サキさんから連絡があって。サキさん。米田長官が何者かに撃たれて。撃ったやつが電話かけてきてるぞ、さては。そんな気がするぞ。前回の動画を見てくれ。撃ったやつ。お、次回予告。撃ったやつだ。スミレじゃないですか。何？支配人が撃たれただって。おお。おい、スミレ。一体、ガンナさん。スミレ、次回、桜対どんなお話なんでしょうか。ああ、お見合い。大正桜に五万の嵐。お。私は。新キャラですね、そして。ということで、いやー、しゃべくり倒してまた、令和一発目がこの大正桜にの漫画だし、大正の世界を描いた桜大戦ということなんでございますね。いやー、なんか、まあ、そもそもドリキャスの実況してる時点でね、古くせえんだけど、古臭いの中でもなんかこう、レトロを感じるゲームをやってる。昭和ですらない、その一個前の兵隊、まあ、大正っていう自治があるけどね、大正時代の頃。大きいに太いに正しいで、この世界は大正なんだけどね、まあ、新作の桜大戦だって大正が続いてるから、この世界は永遠に年号が大正の世界なんですね。まあ令和は来ない世界の中でやっております。じゃあまあとりあえずこういうことで、良い年にしていきましょう。おかしいか。ほなまた。